かまじますです。しーちゃんです。田島しんちゃんです。今日は特技総合運動公園に来ています。ありがとうございます。はい、よくそーい。2人に問題です。ソフトテニスは何球目のミスが多いでしょう。あ、めちゃくちゃ簡単だわ。うん、いいよ。私います、私。うん。3球目です。はい、正解。はい、残念。言わせや、俺に。はい、ダメ。はい、残念。はい、ダメ。ということで、3球目の、ね、ミスが多いので、確かにね。今回はね、その3球目のミスを防ぐための練習をやっていきたいと思います。じゃあ、なんで3球目のミスが多いと思いますか。さっき答えられなかった村井君どうぞ。じゃあいいですか、まあ、僕の見解によるとですね、やっぱりサーブ打つじゃないですか、ボール見ちゃうんじゃない。そう、ビンゴ。そう、ボールをね見ちゃってる間にもうボールが返ってくるから、その、ね、対応が遅れる、その後ミスがなるっていう、ね、しかもさ、いいサーブ打つと見ちゃうんだよね。お、いいサーブいったぜ、あー来た。そう、この準備がね間に合わないってことがあるので、まあ、そのね準備を早くするっていうところまで頭に入れた練習をねやっていきたいと思います。いい練習や。やっていきます。レッツゴー。レッツゴー。はい、この練習はサーブを実際に打って、その後に返ってきたボールを打ち返すっていう練習をしたいと思います。で、ただこうサーブを打って出してもらうんじゃなくて、サーブを打ってこの瞬間にボールを出してもらって、それに対して対応するっていう練習になります。実際にやっていきましょう。この練習ではサーブ打った後にすぐボールが飛んでくるので、ステップを忘れないように、こんな感じでこの動きを忘れずにやっていってください。では練習やっていきましょう。ストライク。ボール出すタイミングはサーブを打ってこのタイミングで出します。出すボールも山なりだと余裕ができちゃうので、結構低めに出すのがポイントです。いきます。ありがとうございました。ありがとうございました。実際やってみてどうでしたか。やっぱやってみて、あのサーブって時間がないんで、うん、試合を意識して練習できますね、うん、でやっぱよくそのコーチとかに1本目が遅いとか言われてる子には、うん、おすすめの練習です。ポイント球出しにあって、そのさっきも言ったようにこのなんすか、打った後のフォロースルー、そこ打った後ね、左足着地して右行きの子だったら左足着地した後にすぐに出すっていうのと、その高めに出さずに低めに、いつもの一本打ちよりもちょっと低めぐらいにを意識して球出しするのがポイントです。じゃあ普段めちゃくちゃ優しい子もこの練習だけはちょっと心を鬼として、ね、鬼で鬼でいい気持ちで。ということでね、あの今2人が、ね、言ってくれたように、そのサーブを打った後の準備が、ね、遅くて3球目のミスにつながっている子は、ね、本当に多いと思います。なのでそのミスが多くて悩んでいる子は、まずそのボールが来るまでの、ね、準備をどうやってやるかっていうところをね、ぜひ考えてほしいなと思います。じゃあこの動画がいいなと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。バイバイ。ギリギリやないかい。